クラス、止まる、ルルル。皆さん、こんにちは。高知のゲストハウスルルル、オーナーの太郎です。高知へですね、近日観光に来ていただける皆さんに向けて、高知の情報やルルルの様子などをお届けしております。さて、本日は、1月2日日曜日、まだまだだ、まだまだ、明けましておめでとうございます。そっか、うん。クラス、泊まる、ルルル。皆さん、こんにちは。高知のゲストハウス、ルルル、オーナーの太郎です。高知へですね、近日観光に来ていただける皆さんに向けて、高知の情報やルルルの様子などをお届けしております。さて、本日は1月2日、日曜日です。さて、皆さん、改めて明けましておめでとうございます。はい。昨日のルルル、はい。昨日もですね、大変ルルル賑わっておりました。はい。もう満室でね、ありがたい限りです。当日の予約なんかも含めてね、たくさんいらっしゃいました。だから昨日はお正月でしたからね、1月1日元旦。で、大変賑わってですね、去年とはちょっと違った雰囲気でしたね。去年は、まあまあ静かなお正月でしたからね。それから比べると割と大盛況で、まあなんかこれは割と全国的にそんな感じなのかな。人はね、結構動き始めたよという感じで、まあオミクロンのことがね、心配だなと言いつつも、まあやっぱり解放ムードがね、広がってきて、まあいい傾向じゃないでしょうか。はい。うちとしては大変嬉しい限りです。さて、まあお客さんね、ほんとたくさんいらっしゃったんですけれどもね、ルルーとしてはね、ちょっと初めてお迎えしたのがですね、耳の聞こえない方、がですね、まあ4人で来られててですね、まあ、予約いただいた時からね、筆談をお願いしますってあったので、まあ知ってはいたんですけれども、まあ実際来られてですね、結構、なんていうかな、若いね、美人な、こう、イケイケな感じのお姉さんたちだったから、全然この人たちがそうだと最初は思わなくてですね、こっちも勝手な先入観。それで、まあ来て、あ、そうだ、そうだ、そうだと思ってですね、まあ対応して、筆談でね、対応してたんですよ。まあ全然問題なく、やり取りはできてですね、ノートにこう字書いたりしながらですね、ちょっとお話をして、どっから来たんですかとか、どこ行くんですかみたいな話をしててですね、なんか面白かったのがですね、マヨネーズラーメンが食べたいっていうことだったので、え？マヨネーズラーメンっていう話をして、で、まあ、昨日はですね、1日で広め市場もですね、お休みだったので、まあ、それは今日行くと、今日行くっていうことだったので、まあ、マヨネーズラーメンで、屋台で食べれるっていうことを、まあ、調べてましたからね、そうそう、屋台にあるんですよっていうこと、屋台の場所はここですよなんて話をこう地図でね、示したりしながらですね、筆談と合わせて、お話してましたね。まあ、4人でいらっしゃってね、ものすごい量の話を当たり前ですけど、こう手話でね、話をしてるんですけど、まあ、これも当たり前ですけど、すごい静かなんですよ。なんか不思議な感じでしたね。まあ、そのやり取りをしてですね、で、まあ、ちょっと、私も知らなかったんですけれども、まあ、夜になって、まあ、ちょっと困ったことがあってですね、その彼らにですね。で、それで、電話ができないじゃないですか。電話が難しいわけですよ。ですから、こう、この耳の聞こえないね、人のための伝言サービスみたいなのがあるんですね。で、その人たちに代わって、急に夜電話がかかってきて、これこれこういうことで、この方たちが、このようなメッセージをしておりますので、ご返答願いますかみたいな感じの電話がかかってきて、こうなんです、こうなんですっていうような対応して、まあ、ことなきを得たというか、まあ、あんまり解決はしなかったんですけれども、まあ、そういうサービスも、あ、なるほどね、そうですよね。電話が使えないっていうのは結構そういう時は不便ですよねなんて思いながら、ちょっとね、あまりお力になれなかったのが大変申し訳なかったんですけれども、まあ朝ですね、大丈夫でしたかみたいな感じのお話をして、で、そのマヨネーズラーメンも、食べたよ、食べたよ、美味しかったよ、みたいなね、意外に美味しかったみたいな感じのね、話をしながらですね、まあ、朝出発されていきました。いや、こういう、出会いというかですね、知らなかったことも、勉強できてよかったですね。はい。まあそんな感じで、はい、その他ですね、年末にお正月になって急にお遍路さんに回りたいということで思い立って、来られた、まあ、おじいさんの方とかですね、まあ、若い人もいらっしゃいましたけど、そんな人がいたりですね、それから、まあ、これもう連日そうですけども、実家がこのルルの近くにあるって、そこへまあ里帰りを、2年ぶりにしてるんだけれども、
実家にね、まあ、お父さん、お母さん、子供、子供みたいなんで、急にね、4人来ちゃうのも、まあ、布団もないし、みたいな感じでね、それでね、宿を取られる方、結構多いんですよ。まあ、そういう方もね、いらっしゃってね、まあ、子供たちと、一緒に話をしたりとかですね、まあ、そんなこんなで、まあ、皆さんもう家でね、たらふく美味しいもの食べてますからね、もう寿司食べすぎたみたいなね、そんな感じで、ルルで帰ってきてですね、少しだけお話をしたりしてましたね、はい。それとまあ、ふらり四国旅。これもまあ、休みをね、3日間ちょっとあるんで、来ちゃったみたいなね、おじさんがいたりしてですね。いや、嬉しいんだけど、どうするのかなと思ってたら、なんか、ちょっとね、時間をちょっと持て余したみたいでね、レンタカー借りたんだけど、どこ行っていいかわかんないから、ぐるぐるしちゃったみたいな感じの方などもいらっしゃいました。うん。まあまあ、まあ、それなりにね、楽しんでいただいて、その方はね、次は香川へ行くっていうようなことでね、うどんを食べるぞ、みたいな感じで行っていただきました。はい。まあ、そんな感じでたくさんの方がいらっしゃっております。それから1月2日本日もですね、まあ、昨日ほどではないですが、たくさんの方が、来られる予定で、もうすでにね、何組かお迎えしたんですけれども、はい。というわけで、正月三が日もですね、まだまだ盛り上がってる、ルルルでありますので、ぜひ皆さん、今後もお待ちしております。さて最後に今日の天気、はい、どれね、今日の天気1月2日見てみましょう。どれどれどれ、おお、今日も絶好調、いいですよ。高知市はですね、大変、いい天気ですね。雲なく青一色ということで、ブルースカイブルー、はい、再びですね、昨日に続いてお正月やっぱり天気いいですね。はい、今日はですね、天気予報がね、新聞お休みなのでありませんので、紙面がお見せできませんけれども、はい、温度見てみましょうね。はい、こんな感じ、11度、それから湿度は 44% ということで、まあ、あったかいですね。いや、本当に、さっきもね、お客さん来られてましたですけれども、あったかいねって言いながらね、来られて、結構軽装な感じで来ましたね。で、私もね、はい、こういう格好をしてますけれども、まあ、毎日ですけれども、うん、あまり寒くない。本当にね、12度ですからね、もう、この寒いところ来た人から、春ですかっていう感じだと思います。うん、非常にいい感じですね。観光には持ってこいだと思います。はい。さてですね、週間も見てみましょう。週間天気予報もね。はい。週間天気予報こんな感じです。はい。どう、本日晴れ。それから明日も晴れ。その次も晴れ。その次も晴れ。それでですね、6日木曜日にですね、見えますか ?6 日木曜日に、なんだか雪マークがありますね。はい。雪だるまの絵がありますので、これちょっと楽しみですね。本当でしょうか。はい。けどですね、まあ、おおむね、その後もですね、2週間天気、まあ、そこ以外はですね、今のところ晴れ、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 晴れが続いておりますので、これから、だから、次のお休みと言いますと、成人の日ですかね。まだちょっとあそこも連休ありますけれども、あそこもね、ぼちぼち今ようやく入ってきてます。うん。ね、動き始めてるなという感じがしますけれども、その辺まで含めて天気は非常に良くて、高知観光ね、絶好調でお迎えできそうですので、皆さんぜひお待ちしております。